コトレラバーを使ったトレーニングを紹介します。1つ目はクシクシです。ラバーを前に構え、指を動かし、ラバーを巻き上げます。2つ目はお尻で確認スクワットです。足で体を押し上げるように立ち上がります。3つ目はチューブ回しです。ラバーを前に構え、しゃがんでラバーを床につけ、またぎ、背中を回って前に戻します。最後は腕の曲げ伸ばしです。姿勢を整え、肘を曲げます。各5回ずつ行いましょう。